全てが美しかったのに、私は大きくなって世界は色を失っていた。あなたは今から高校2年生の私に会いに行きなさい。どうなるんだろう、これから。あなたが私のお孫ちゃん、よろしくね、瞳。もう一度色が見たい。色のない世界なんてうまく想像できないよ。色見える。私に忘れていた色を見せてくれました。灰色だった私の世界に一瞬光が差したんです。また見せてよ魔法。私の魔法を喜んでくれる人がいるなんて。怖がらなくていい、大丈夫、きっと受け止めてくれる。私、未来から来たんです。未来嫌い。いつか帰るの。私はみんなの笑顔が見たいの。やってみないとわかんないじゃん。私もう小学生じゃないんです。お姉ちゃんと違って私は何もないから。何もなくてもいいんじゃない。今すぐ決めつけなくてもいいじゃん。俺描くから。今描いてる。出来上がったら月城に見てほしい。